みんなで考えよう海のこと、海と日本プロジェクト in 鳥取。頑張ってください。鳥取県境港市の夢港公園、この日境港砂浜ウォークが開催されました。日本海に面した弓ヶ浜海岸を歩くウォーキングイベントです。三保湾を介して大山で島根半島、すごく風光明媚なところでウォーキングをしながら景色を見てですね、健康になっていこうということの趣旨でございます。コースは今年6月に開通したばかりの弓ヶ浜サイクリングコースを含むウォーキングコース。10代から70代まで幅広い世代の参加者がゴールを目指して歩きます。新しくできたサイクリングコースだけあり、歩きながら見える景色はこの地に住む人にとっても新鮮なようです。サイクリングロードができて初めての最高ですね。とても面白かったです。綺麗でしたし、景色もすごく良かって、海がすごく綺麗に見えました。このイベントが始まったきっかけは、境港美保ライオンズクラブが3年前から行っている清掃活動です。活動の中で守りたいと感じた弓ヶ浜海岸、その魅力を多くの人に知ってもらいたいとイベントが企画されたのです。やはりこの地域を外部に対して、いいところをですね、発信していきたいというところで、綺麗な砂浜に、していけたらなというふうに思います。潮風を感じ、沿岸沿いを歩く県内外から集まったおよそ260人の参加者が弓ヶ浜海岸の魅力を発見する一日でした。海と日本。